身近な疑問をビジネス知識でズバッと解決、みんなの相談室プレミアム。アナウンサーの名越涼です。今回お答えいただくのはグロービスのメラ克美先生です。メラ先生、よろしくお願いします。よろしくお願いします。グロービスのメラでございます。では早速今回のお悩みいきましょう。こちらです。自分なりに本を読んだりして勉強しているのですが、勉強したことが身についている気がしません。どのように勉強したら効果的でしょうか。20代の女性からいただきました、ね、やってみたものの本当に自分の中に入ってるのかしらっていうのは私も経験あります。すごく共感しますよね、うん、やってるつもりなんだけども後になったらあれ何だったっけみたいなこと、うんうんうん、よくありますよね。ありますあります。質問者の方にもすごく共感申し上げたいなと思っております、はいはい、今回どのように解決しましょうか。はい、選択的注意で解決というところでお話したいなと思っています。はい、選択的注意は初めて聞きました。どういうことですか。これですね、なかなか難しい言葉に聞こえるんですけれども、はい、簡単な言葉で言うと自分が注意意識を向けたことだけ情報が入ってくると、まあ、たくさん情報がある中で自分の意識を向けたところだけが入ってくるよねっていう話です、うん、ちょっとこの説明をもう少し深くするとですね、はい、いろんな情報がある中で特異的なものが入ってくるっていうのはよくある話で、うん、おそらくいろんなパーティーなんか行かれた時にざわざわしてるじゃないですか、うん、その中で名越さんっていう言葉だけはなんかこう拾ったりするじゃないですか。あ、わかります。それってこれ選択的注意の一つ、カクテルパーティー効果っていうもので、へ、自分が意識したり注意を持っていることは聞こえてくるってことがあったりするわけなんですね、はいはいはい、なのでそういったことで同じ音を皆さん聞いてるんだけれども、うん、名越さんには名越さんの声が残るじゃないですか、うん、それは注意があるから、うん、